今日この後、PBM さんの、はい、プロレスカード開封開封、はい、ありがとうございます。じゃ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 、楽しみですね。え、これは開けちゃっていいんですか？はい、開けちゃいます。誰が出るかな、誰が出るかな。おお、ちょっと待って、表紙さ、たえさん、あ、たえさん、たえさんがおります。みゆきさんがおります。みゆきさん、たえさんとみゆきさん、みゆきさんいますね。楽しみですね。じゃあ先にいいんですか？どうぞ。楽しみ。開封動画か。そうですね、開封の儀か、出すかね。じゃん、はい、じゃあ行きます。早速、はい、1枚目、じゃんじゃじゃん、笹村あやめさん。おお、 2A の笹村さん、はい、アクトレスのね大会にも、はい、出場していただいた、はい、いただいたことがあります。ありますね、はい、はい、じゃあ次、おおお、高橋七重選手です。です。2枚目、七重さんのコスチュームすごい可愛いよね。私大好きなんですよ、すごい可愛い、すごーい、試合もすごいし、次かっこいい、はい、遠藤アリスさんです。遠藤アリスさん、はいはいはい、元の、あ、もともとグループ。そうですね、レスルマンさんの公式サポーターだったチアワンさんのメンバーで、あ、たち友達がチアワンに、あら、います。あら、はい、あ、あら、あら、あら、私も、あら、友達がチアワンにいます。あら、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 狭い世間ですね。はい。はい。ということでね。あ、おー、真瀬優菜選手です。はい。真瀬選手もね、アクトに、はい、よく参戦されてね、はいはい、次、坂崎由香選手です。はいはい、あれ、アクトのメンバーがなかなか、そうですね、アクトのメンバーなかなか出ないですね。じゃあ、テクラ選手です。はい、毒蜘蛛テクラ選手、かっこいいねえ。ということで、アクトの選手が、アクトの選手が一人も出なかったんですが、出なかったんですが、はい、じゃあ次、二つ目、でれんでん、どっから来てんのこれ、こっちか、よいしょ、プロレスカード、私も開けるの下手。ビリビリにビリビリになっていきました。はいはい、じゃあ1枚目、はい、スズメ選手、あー、東京、そうですね、すごいコスチュームが八三っぽくて可愛い、可愛いですね、ね、はいはい、そして2枚目、おででん、あ、アイさんの石川直選手、はい、石川さんですね。そう、私、あのアイスリボンさんのピースパーティーというのに参戦させていただくことが多いんですけど、石川さんもね、そのピースパーティーに出てるメンバーで、ちょっと今あのちょっと欠場してるんですけども、うん、はい、では次、あー、でれーん、直さん、直さん、角田直選手、コスチューム ね、 かっこいいですね、新しいやつ、こういう感じなんですね、はい、さん、はい、です、です、あれ、アクトの選手が、あらあら、そういえば、そうですね、はい、じゃあ次、でね、旧姓広田さくら選手です。広田選手ね、
皆さんご存知の通り、いろんなあの手作りコスチュームを着ていつも参戦してて、本当に本当にコミカルな試合が面白いですよね。はい、しまいます。はい。はい、はい、次。北斗の選手出ないですね。あ、ででん、はるかつくし選手でーす。そうなんです。つくしさん、去年の11月に、あの今までつくし選手という名前でやってたんですけど、改名してはるかつくし選手になった。そうですね。はい、はい、選手です。小さいんですけど、すごくパワフルで、本当に技術も、ね、はい、すごいすごいですよね、つくしさん、はい、です。アクトの選手が、あれ次ラストです。私が今開けたやつのラストっていうか今の袋のね、うん、はい、いきます。でね、新藤美琴選手、はいはい、身体能力がねすごい方ですね、スタミナとね、はい、あれアクトの選手全然出ないですよ。ちょっと私じゃあ 1,2,3 パック目ですね。はい、いきます。毎度毎度の、あ、でも今回あいけそう、スムーズにいけそう。アクト、アクト、アクト、誰か来て。あ、はい、どうぞ。じゃじゃん、駿河芽衣選手でーす。わー、はい、生年月日を今見てしまったんですけど、すごい若いんですね。はい、はい、次、ナンバーさゆりさん。おー、リングアナウンサー、リングアナウンサーの方ですね。ですね。はい、お、お、次はなんと和樹選手です。谷村さんが、はい、憧れてやまない和樹選手ですね。かっこいいです。はい、はい、アクトのメンバー出ませんね。お、サインカード、おー、次サインカードだそうです。梅崎遥香選手でーす。ちょうどね、さっきね、裏はこんな感じになってます。ちょうどさっき試合を見ていた、はいはいはい、あ、お、次はじゃじゃん、ででん、チェリー選手です。チェリーさん、はい、1周年のちょうど記念の時の試合で、うん、シェリーさんにスリー取られました。あ、はい、そうなんです。悪いことめちゃめちゃされて、はい、お、お、あー、あー、来たー、関口かける選手、かっこいい、かけるさん、かけるさん、かっこいいですね、出ましたね、アクトの選手ね、はい、アクトレスのイケメン担当、はい、かけるさんです。です、よかった、出てよかった、はい、ということで次お願いします、はい、次、あ、切っちゃった、すいません、あ、開きましたね、はい、おお、今度はアクトの選手なんて言うんでしょうかね、性格出るね、これね、見てください、このあの破きっぱなしな感じとマイパンのここ綺麗に重ねてる、綺麗に重ねてるマイパンとあのこの辺くしゃくしゃにくしゃくしゃのまま、はい、綺麗にしました、はい、綺麗です、はい、私も綺麗、はい、次綺麗ですよ、はい、次行きます、はい、じゃじゃん、いろはたくみ選手、この方もね、もうすごいかっこいいですよね、はいはい、たくみさん出ました、いろはさん、はい、次いきます、カノン選手、うーん、仙台ガールズプロレスリングだそうです。千住さんですね、2006年生まれ、うわ、すごいですね、割とデビューしたばかりの方ですね。2020年11月デビュー。あ、はい、そうなんですね。はい、次。天馬のどか選手。はい。はい、
東京女子プロレスの方ですね、東京女子さんと結構アイスさん多い感じですね。うわー、次今見てしまったの、次ちょっと激アツな方が来ました。いきます、お3、2、1、でね、あマイパー桜井舞選手、しかもサイン付き、サインカードです。すごい、引いてくれて、すごい確率ですね。すごい、今日ここにマイパンがいて、マイパンのサイン付きが出るとはすごいです。ありがとう、ちょっと飾っときますかこの辺にね、この辺に飾っときましょうね。はい、ああ大丈夫ですか、ああああちょっと待って、絡まっちゃった、後でこれやります、すいません、ほんとすいません。どうしようこれ、あの今イヤホンが椅子のなんかローラー部分にくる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 って、ほんとすいません、イヤホンのあのこの紐の部分が掃除機が吸い込んだみたいになってる。あ、でもだいぶ取れました、だいぶ、あとちょっと、あの、あ、ちょっと、あの、の、の、後ほど、後ほど、あの、絶対外しますので、私。あ、取れました。めちゃくちゃ面白いですよ。ほんとすいません。ほんとすいません。一日中こんな感じですよね、さっきから。汗かいた。面白すぎて。ほんとすいません。ほんとすいませんでした。腹筋が痛い。あの、私と一緒にいると腹筋割れるって時々言われます。はい。みんな、皆さん一緒に腹筋割りましょう。私も腹筋割れてるんで。はい。はい、じゃあ次行きます。はい。ででん。まなみ選手、仙台ガールズプロレスリング所属です、ですです、はいはい、じゃあ次いきます、はい、お、りんりん選手、ガトームーブ所属です、かわいいですね、ね、すごいコスチュームが個性的、すごい、すごいですね、個性的ですね、ねえ、はい、カラフル、はいっていう感じでしたね。次マイパン、はい、じゃあ私が5パック目を開けます、よいしょアクトム選手出てくれ、あ、ハサミありますよ、ああもう遅いですね、はい、すいませんじゃあ新垣里奈選手です、はい、新垣さんとさ、はい、私すごい似てるって言われるんですよ、新垣さんと、そう似てるって言われるんですよ、ちょっと前髪整えていいですか、え、それは顔がですか、そう顔が似てるってすごい言われて、はい、実はですね、あの Google 先生があのなんかこう、あ、あ、こう、こう、ありがとうございます、こう出していただきました、ちょっとこれだとはあんまり似てないかもしれないんですけど、似てるかな、似てる、似てる、なんかあーなんかなんとなくわかるかもしれないです、そうあのさ、携帯電話でさ Google 先生がいろいろ仕分けるじゃないですか、はいはいはい、この顔はこの人だよっていうやつで、あの交互ももを仕分けた時に新垣さんがちらほら混じっていらっしゃるっていう、なんかあの 鼻と口元らへんがすごく似てる気がします、そう、はい、なんか前に他のレスラーさんになんか芸能人で誰か似てる人いるって言われないってすごい私言われたことがあって、言われるかなと思って、あ、新垣さんに似てるって言われますって言ったらすごい爆笑されましたそこ来ると思わなかったってそうなんですね、っていう、すいません、自分あの似てるって言われるのでちょっと嬉しくなっちゃいましたはい、じゃあ次いきます、千春さん、アイスリボンのリンクアナウンサーさんです、はい、なかなか出ないですね、アクトの選手出ないですね、はい、じゃん、お、メイリー選手です、あ、はい、これ団体とかってどこに書いてあるんですか、あ、ここか、うん、ありがとうございます、はい、はい、次橋本千尋選手です、うん、はい、仙台ガールズ、うん、結構なんかさっきから出すのあれですね、なんか仙女さんとアイスさんと東京女子さんが多いですね、なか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 アクターの選手が自団体が出る、じゃん、小橋真理香選手です、うん、はい、
すごいセクシーですね。なんかあの東京女子さんだよねのギャルレスラーと言われる、はい、方ですね。はい。あ、小林佳穂選手でーす。佳穂さんもね、アクトに参戦してくださった方がね。そうですね。はい。かけるさんとのタッグもかっこいいですよね。そうですね。かけるさんと MK4 というね。はい。一緒に。あ、タッグじゃなかった、間違えた。タッグも組んでますね。はい。はい。じゃあ次。そろそろ。お、アクトの選手。なんか私開けるの上手になった気がする。え、すごい。これでスルッと、あれ出ないや。でスルッと出た。え、上手。ね、上手になった。上手くなってる。うん、進化してます。はい、いきます。おお。はい。はい。里村芽衣子選手、すごーい。おお。仙台ガールズプロレスリングの里村選手が出ましたね。あのさっきの平田さんと里村選手の戦いとか私すごく好きで見るんですけど、平田さんが里村さんのこのコスチュームな感じでこうオールバックにされて出る試合すごく面白いので、あ、すいません、ちょっと次団体じゃないところ、はい、ぜひおすすめです。すごい面白い、本当に面白いです。はい、次ノア光選手です。お、はい、アップアップガールズの方なんですね。はい、はい、おお、コスチュームかっこいいですね。ね、かっこいいですね。はい、はい、開けるの楽しいですねこれね。はい、はい、次でね、尾崎舞香選手。おお、舞香さん、スパイスアップの尾崎舞香選手出ました。イエーイ。先ほどまでね、試合ねメインで出てた尾崎選手です。お、はい、はい、次いきます。はい、ででん、伊藤真希選手。はい、はい、です。東京女子の方ですね。なんかみんなとちょっと違って、なんかあれですね、私服の、そうですね、私服ですね。あ、私服カードが出たのかこれ。なんかあれですか、これ特別なバージョンの。そうですよね、特別バージョンですよね。すごいですね、ラッキーカードです。ラッキーカードでした。お、あ、ちょっと次の方、はい、いきます。はい、でね、赤井咲希選手。マイパンの好きな。あ、すごい、はい、大好きです、赤井咲希さん。はい、コスチュームもね、かわいいですよね。かわいいです、スタイル良くて。はい、はい、で次で、ミスモンゴル選手。あのカラーズに参戦していただいたことが、あ、そう、あるんですよ。はい、ミスモンゴル選手ですね。はい、はい、あ、次、あれ、一応これで、あ、終わり。あれ、アクセスガールズかけるさんと私マイパンだけ、まさかのですね。そうですね、チェ、あ、サクランボニータ選手は出てないですもんね、はい、間違えました、間違えました。はい、はい、はい、出ないものですね、出ないものですね。でもまあマイパンのね、サインカード出せたんで、はい、私は。ありがとうございます、カモさん。ありがとうございます。よかった、よかった。はい、というわけで、BBM 女子プロレスカード2021開封でした。ありがとうございました。ありがとうございます。